森の奥に古い館があった。一人の老婆が住み、占いをするがゆえ、占いの館などと呼ばれていた。予言がことごとく的中するという評判で、偏僻な場所なのになかなか繁盛していた。ある日、ある男がこの古い館を訪れた。ごめんください。玄関の扉を叩いたが、返事はなかった。お願いします。男は諦めずに扉を叩き続けた。占ってくださいよ。古い扉が壊れてしまいそうだった。お願いします。しばらくして扉の向こうで声がした。もう占いはやめたよ。老婆の声であった。扉を開けるつもりはなさそうだった。そんな、お願いしますよ。もう占いはやめたんじゃ。どうしてやめたんですか？わしの勝手じゃ。せっかくここまで来たのに。諦めるんだね。でも、命に関わることなんですよ。わしゃ知らん。それでも男は扉を叩き続け、とうとう玄関の扉が割れてしまった。なんてことするんじゃ。扉の割れ目から老婆の怒った顔が見えた。すみません。弁償します。立派な体格の男が小さくなって謝った。おや？老婆は男を見て驚いたようだった。扉を開けると、まじまじと男の顔を見た。なんとまあ。おばあさん、どうしました？これはまた珍しい。私の顔がですか？そうじゃ。まさか、思想が出ているとか。いや、思想はない。本当ですか？だから珍しいのじゃ。は？立ち話は疲れるな。老婆は男を館に入れた。男が通されたのは飾り気のない小部屋。どこにも怪しげな雰囲気はなかった。男を長椅子に腰掛けさせると、老婆は向かい合って遠椅子に座った。わしはもう占いをする気がなくなってな。なぜですか？わし、もうすぐ死ぬからな。男は返事に詰まった。わしだけじゃない。みんな死ぬ。ということは、つまり。そう。みんなに思想が出ておる。ここを訪れる占いの客だけでなく、会う人すべてに思想が出ているというのだ。だが、あんたには思想がない。男は黙ったまま老婆を見つめていた。命に関わるとか言っておったな。ええ。何を占ってほしいんじゃ？いえ、結構です。もう、わかりましたから。男は立ち上がった。おばさん、ありがとうございました。あんた旅に出るのかい？わかりますか？なんとなくね。とても遠いところなんです。そうだろうね。扉、壊してしまって、すいませんでした。いいよ。風が入ってきて、涼しいから。おいくらでしょう？代金はいらん。もう使う暇がなかろう。男は老婆に頭を下げた。失礼いたしました。背を向けた男に老婆が声をかけた。あんた、
飛行機乗りかな？ええ。まあ、そんなもんです。出発はいつだね？明日です。そうか。明日かね。男はもう一度頭を下げた。さようなら。ああ、達者でな。男は館を出ると森を抜け駅へ急いだ。すでに日は暮れ、一番星が輝いていた。出発は明朝。あまり時間がなかった。途中でタクシーを拾うことができた。男は運転手に行き先を告げた。ちょっと遠いけど、ロケット発射場まで。